4月19日金曜日午後5時52分の日本海は、かすかにオフショアが背後から吹いてますね。海にはゆったりとしたうねりが入ってきますが、インサイドからショアブレイク。ああ、もうちょっとアウトで割れてくれたらなって思いますね。こちら無風で、うねりの筋は見えますが、伸びて伸びてショアブレイク。朝よりは若干うねりはサイズアップしてますね。潮が引いてる。気温は29度ぐらいです。風は今ありません。海にはゆったりとしたいい感じのうねりは入ってきますが、サイズはなくて、伸びてインサイドからショアブレイク。明日どんな感じですかね。